はい、さっきのは動物があまり映っていなかったので動物を映そうと思います。ちって今度ね動画編集できるようになったらちゃんと動物たちのことをもっともっと綺麗に映そうと思ってます。気合入るんすよねやっぱり。ででででちょいちょい動かさず、あそこさすごいことになってんだよな。ヤギのひづめがね、ニワトリよりもひどいからね。いやちょっとさ、かぼちゃとかニワトリ食べるとヘルメット落ちてるんじゃないって感じに。ヘルメットです、ヘルメット、違う違う、ヘルメットじゃないね。これぐらいの速度で映せばうまいこと映るかな、あの酔わないで映るかな。いや昼綺麗になったなあ。まあうちの家じゃないところにあのアメリカンシルキーっていう、あのアメリカの、アメリカ、アメリカに行ったウコッケーなのか、ウコッケーって中国で生まれたんですけど、いやちょっとこれも定かではないんで、ウィキペディアで私のことは合ってるか合ってないかちょっと検索してみてください。いやアメリカンシルキーっていうのがちょっと友達のところにいるので、来年はシルキーを増やしていこうかなと思います。まあ小屋もね分けていい、分けるよ、分けれるようになったので、まあ、こことかね、こうアヒルをね夜になって監禁すると、でここに餌と水を置いとくとうまいこと食べててくれてて、でなみんなとあげると全然、おマーガリン、マーガリンとアヒル、いやほんと綺麗だな。穴泥だらけのところにいながらもやっぱり毛並みが綺麗ってことは調子がいいんですねあなたたち。いや明日から吹雪だよ、どうするよちょっとねえ。あやめてやめて、マーガリン一生懸命逃げます。でねまだねハウスの中片付けてないんですよ。片付けてないっていうかどうしようかな、だってまだ枯れないんだもん。全然枯れていいんじゃないかなって思うけど、でまだ枯れないしトマトとか青いのなってるしもったいないしないしししという感じで、たまにこうなってるトマトをニワトリにポイポイしてたりします。たまに入ってきてねこんな赤いトマトをね食べてるんですよね。やっぱりあの鳴り物うまいなーと思って、沖縄でも引っ越せば年中トマトが食べられるのかな、というかバナナが食べたいな、あの完熟のバナナみたいな。ダッシュ村とかでやってたな、ダッシュ村、鉄腕ダッシュ、久しぶりに見たら、うんやってましたね、バナナ、完熟のバナナ、これ食べれそう、食べれそうっすね。まあキウイは買いたったけどね、うん、これだったら種取れるんじゃないか、何なんだろう、前割った時に何もなかった、何も入ってなかったんだよね。うーんクチュクチュクチュ。でね、これはね、四季なりのいちごです。ダダダダーン。一応ね、こんなピチクリピチクリ喋ってるけど、一応がね、頑張ってね、子供たちの YouTube を毎度毎度勉強のために一緒に見てますよ。私も有名 YouTuber になろうかなと。思ってまーす。やっていうか、なろうかなというか、なれたらいいな。いや、なっちゃった方が楽しいだろうなーっていうか、なってないのと、なってるのでは。まあ、したらね、結構批判コメントたくさん来るかもしれない。いや、けどね、めげないよ。
ね、何してんの？卵、卵産むの？あ、卵産んでもなんかね、カラスが入ってきてね、卵取られちゃうんですよね。だから、ここの戸を閉めて、あ、だだだだ。で、ここの戸を閉めると、ここにいつも泊まり気にされてるから、うんちが落ちてくるという。ね、生のうんちだと思うね、臭くて臭くて。地面に落ちたらいいんだけど。なんでボケるのこれ。ねえねえ。なんでなんで、あ、ボケなかった、ボケない。まあ、とりあえず生きてる限り YouTuber 撮ろうという。いや、じゃあやめてよ。まあ、ここにいる限りですね。いや、ここにいなくても、うちゲームも好きなんで、ゲーム実況でもしようかなとは思ってますけど、冬ゲームでも買ってゲーム実況でもしようかな。ゲーム大好きなんで。そうそう。ですね。アヒル羽短っ。でかいですね、アヒルちゃん。あ、ニワトリ。そこ、めっちゃ足埋まってるけど、大丈夫け、あんたたち。ああ、泥だらけ。けどね、アヒル綺麗なところにいるな。そうだ、そうだ、アヒルってなんでアヒルだと思います？足がね、足広で、足ヒルっていうらしく。足ヒル、アヒル。で、アヒルという、足広いから、足、アヒルという、らしいっすよ。アイズさん綺麗です。今日もまた明日から吹雪になるっていうのにもう束の間の幸せってやつですか。どうしよう、明日から吹雪。お、ねえねえ、ヤギ小屋帰ったらどうですか。ここさ、まあ光当たってさいいけどさ、ここ板沼なんだよね。昨日さ、掃除機じゃないけど、ここ昨日さ水ぶちまいたんだけど、ここただの木だからさ、ここにさ来るのさやめてくれるかな。本気で本気で。ねえねえベーター、そこおしっこするの。ちょっと待って、マーガリン飲む気なんだけどさ。ザビちゃん幸せだね、ここで。いやー幸せそうだね、ザビちゃん。ポカポカ気持ちいいね、ザビちゃん。ザビちゃん首輪ついてないといいね。ペター君も首輪ついてないのかな。ね、お、ザビちゃん目が、耳が上がった。自由自在だね。ザビちゃん、お母さんピチャッピーはね、あ、ゴミ収集した。ソラタンに耳をかじられて、あ、うっこ、ちょっと待って、うっこ食べたらダメでね。もうマーガリンいいよ、マーガリン触りたくない。気持ち悪いよ。まあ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 、明日から吹雪になるっていうので、今日はこの後あそこのネットを片付けて、あのバケツも片付けて、なぜかねぐちゃぐちゃになるんで、まあこの箱とかも片付け、お片付けでもしていこうかなと思います。じゃああと1分、あと1分、あと1分、大切だもん、そうかな。そうですよ、電気柵はね上の段だけ、3段目はねもう取っ払ったので、まあある程度雪降っても大丈夫だろうという。あ、電柵のぼっこ落ちてる、まだこれ拾い忘れ、これ今拾っとかないと多分さ、絶対後で拾わないな。もうぼっこだ。あ、そんなところにもある。ねえ。そうなんすよ。なんてこと、ブルーベリーの苗木が、ハゲになってる。ああ、やってしまった。そんなんで今日は大雪山を見ながら、さようならしたいと思います。
まあもしよかったらこんな動画でもこんな動画いや一生懸命撮ってるんで、もしよかったらいいねの評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。あ、ここに合わせればいいのか。ここだとね、まあ、ダメなんだね。まあそんなんで、待てよ待てよ、私、じゃあねー、バイバーイ、ほいー。